どうも、パーマです。YouTube ではソロキャンプや自作キャンピングカーの動画を配信しています。今回の動画は前回と前々回に続くブッシュクラフトソロキャンプの最終回。2日目の夜から3日目にわたってお送りします。今回も食べたり飲んだり歌ったり相変わらずマイペースで楽しんでいますが、どうぞお楽しみください。いただきます。染み込んでるね。ちょっと下の方焦げたかな。お焦げの味がする。
歩き疲れては夜空と陸との隙間に潜り込んで草に埋もれては寝たのです。ところ構わず寝たのです。歩き疲れては草に埋もれて寝たのです。歩き疲れ寝たのですが眠れないのです。
いただきます。おいしい。ふわふわネバネバ。結構剥がれ。あは。うまっ。あ、うまっ。はい、ということでいかがでしたでしょうか。2泊3日のブッシュクラフトキャンプでした。1泊のつもりだったんですけども、ちょっと楽しくなっちゃって、ついつい延泊しちゃいましたね。いやー、最高の3日間でした。この番組では皆様からの、アイデアだったりとか企画ですね、何か、リクエストありましたら募集してますので、ありましたらぜひぜひコメント欄の方にアイデアをお寄せください。今回、この3日間で使った道具の詳細は動画の下の説明欄のところに Amazon のリンクなど貼ってありますので、気になる方は見てみてください。動画を見ていただいて楽しかったよだったりとか、これから応援してもいいよと思ってくださる方、よろしかったらぜひぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。今回もご視聴ありがとうございました。また別の動画でお会いしましょう。パーマでした。バイバイ。